この数値ってどのくらいなんだ。チェルノブイリの避難区域と同じ値です。先ほどよりお伝えしている山岡原発の状況ですが、万が一を考えて住民避難の指示を出すことになりました。何してんだこんなところで。早く逃げろ。こんなところいたらダメだ。政府は延伸場に避難させようとしますが、放射能は風によって運ばれてきます。原発とは関係ないの。念のために避難してくれって役場から連絡があったの。明日には帰ってくれるわよ。そう、何回も原発事故なんか起こらないわ。ちーか、まいちゃん、鼻血出てるよ。チョコレートの食べ過ぎ。ありがとう。まずは一時帰宅して必要なものを取ってきてください。このビニール袋に入るようだけ持ち帰れます。どうして。誰もいないと知って吐きそばったんだ。再検査を受けてください。どういうことですか。あちらの列です。いやそうじゃなくて。茜は疑惑してるんですか。小太郎じちゃん。ん、私いつまで生きられるんだろう。チェルノブイリで原発事故の後、子供が鼻血出して、その後病気になっていっぱい死んだんだって。何を言うてんねん。30歳になる前に死んじゃうんだよね。そんなことない、そんなことない。お前チェルノブイリで言うたって、お前外国の話やないか。大丈夫や、日本はまだ間に合う。今やったら間に合うねん。前は死なへん。俺は死なすか、そんなもん。ここにいる、ここに暮らす、ここが私の家なの。しっかりしなさい。世襲が半減するのは30年だぞ。そうだそうだ、そうだそうだ。俺たちの家や畑や田んぼどうすんだ。そうだそうだ、そうだ、負けんな。そんなに待ってらんねえぞ。福島であんな事故が起きたのに、なんで日本中の原発廃炉にしなかったのか。金儲けのためさ。
さん今日も向こう泊まんのかな。早くみんなで帰れるようにしたいのよ。